どうもこんにちは。今回はですね、後部座席に網戸を置こうと思ってまして、ただね、網戸といっても上に上げた時に締める圧力でここにね挟み込むタイプっていうのもあるんですけども、正直言って作るのがめんどくさいなと思いました。こういう DIY に関しては多くの人がやるんじゃないかなということで、なるべく簡単なやり方でやりたいなと思ってるので、挟み込むタイプだと、運転中にね外す必要があります。なんでかっていうと、その運転してる間に落ちたりしてもいけないんでっていうことで、運転中は外すという感じなんですけれども、このね内側に作る分には落ちたとしても内側に落ちてくるので、まあ問題ないだろうということで、おそらく取り付けたまんまでも運転ができるんじゃないかと思います。まあ、まずね横幅行ってみましょう。横幅が80ですね。80の ちょっとね暗くて申し訳ないんですけども、こんな感じでできました。一応ねここの縁の部分、もうほんとギリギリのところなんですけども、ギリギリのところぐらいまでは、2枚重ねで、こっちの下の方は1枚です。ハイゼットカーゴがですね、これぐらいまでしか窓が下がらないので、そこまではなるべく網戸をつけるようにして、そっから下はねもう完璧にプラダンでっていう感じです。でこれはガラスとゴムの枠、それの隙間にちょうどはめ込んでる形です。はめ込んでるので、まあ、言ってみれば外す必要も正直言ったらないかなというぐらいです。よくあるのがこのガラスとこの上の縁ですよね。上の縁の間に挟み込んで、こう上にグッと上げる力で止めるというのがよくあるやり方なんですけども、それだと付け外しをしなきゃいけないんですけども、やっぱりこのプラダン自体がですねそこまでの強度ではないので、ちょっと不安が残るかなという感じで、この形であればもうつけたまんまでもいいんじゃないかなと思います。つけたまんまで外れるのが怖いなと思われる方もいるかもしれないんですけども、これはね今ねこの辺までガラスが閉まってます。これがガラスなんですけど、ガラスが閉まってまして、その下にバイザーがあると。でバイザーがあるので、ここまで閉まってれば雨が入ってくることもないですし、まあ、これをつけたまんまですね走ることもできるだろうという感じです。でサイズ感なんですけども、横が74センチから5センチぐらい、縦が
48センチぐらい、縦が48センチぐらいで考えてもらえると、これが出来上がるとっていう感じなんですが、こんな感じかな。一応ねもうギリギリぐらいまで網戸をつけるようにしてるんですけども、こんな感じでちょっとね触ると柔らかいんですけども、虫が入るような隙間ではないです。上もこうなってまして、横もこんな感じではまってます。ちょっとね光の加減で見えづらいとは思うんですが、結構ね下の方まで行くようになってます。下の方まで行くようになってるので、本来であればここと窓の間に、特にこの辺に段差があるんですけども、こうねギュッと押してる感じになってるので、ここからもね虫は来ないと思います。現にね今これ虫がいるんですよ。虫がいるんですけど、残念ながらこの中には入ってこれないですね彼は。で一応ねこれの利点としてはなんですけれども、こんな感じでねギリギリで作ってるので、一応窓が閉まります。一番上まで閉めるとですね、ちょっと干渉してよろしくないんですけども、この辺がですね干渉してよろしくないんですが、まあ、これぐらいであればねこういう感じで、ここにねバイザーがありますんで雨が入ってくることもないです。でもちろん走行中につけてても落ちることもないという感じなので、もうねずっとつけっぱなしの状態でいられます。なので多分ねこれからの時期暑くなってきますから、網戸が必要なくなるぐらいまで、必要なくなることもないか、網戸が壊れるまでですかね、壊れるまではおそらくつけっぱなしになるんじゃないかなと思います。まあそういう感じで、網戸ができました。網戸ができたので、これで一応ね車中泊はできるような仕様になってます。ということで近々ねテスト車中泊、これに出かけてみたいなと思ってます。まあ、同じ山口県内かちょっと広島の方まで行くのか、その辺はね分からないんですけども、まずね泊まってみて自分がどういうふうに思うのか、これもね楽しみです。